俺が一番真面目そう、その俺が一番真面目そうとか言うのも嘘に決まっとうやん。うん、なんどう考えても。あ、本当に困るっちゃうねん。で、俺の好感度ってなんかまだそんな感じなん。俺なんか、ミスったなって思ったのが、社長が選挙に出るって言った時に、フォイ止めてくれってめっちゃあったわけよ。変な立ち位置におると思って。どうしようと思って、そう、俺なんかヘラヘラしながら、やればって言うに決まっとうやんかね。やべえやべえと思って。俺、ちゃんとしとうやつと思われた。どうしようみんな。俺ちゃんとしとうやつと思われた。厄介やん。非常に厄介。別に、そんなわけないやん。振り返って、よくよくルーツを。ルーツをよく振り返ってほしいっちゃけど、社長が、俺は頭のおかしな DJ 集団を作りたいって思いついて、一番最初に声かけるやつが真面目なわけないやん。俺一番最初に声かけられたことよ。真面目なわけないやん。そんなやつを一番最初に誘わんやん。ちょ、困る。俺さ、なんかこう結構定期的にいいよやん、こういうことを。これマジでどうすればいいと思う？分かったじゃん。そもそもさ、そう、お前らが真面目っていう理由を挙げてみて、俺とどこが真面目なのか言って。いいやつかどうかはまたさておきよ。それは。やろ？ないやろ、別に。なんとなくやろ。相談に乗ってくれ。お前、相談に乗ってくれるやつのことみんな真面目と思っとうと、社会ででかい傷を負う前にその考え改めた方がいいぞ。トークおもろいから、頭いいから、真面目。仮にね、俺のトークがおもろくて、頭の回転が早かったとするよ。イコール真面目にはならんくない？別に。話のね、アドバイスがってか、いや、的確か？的確じゃないだろ、別に。そんなことなくないか？口がうまいから、あ、そっか。じゃあ、俺のせいだ。俺のペラが招いた結末だ。最悪マジでどうしよう。改めて言っとくよ。ちょ、ここ切り抜いてん？俺別に人の相談に乗っとうよ。でも、なんで人の相談に乗れると思う？俺自分のこと棚に上げて喋っとうけん。正論みたいなこと言えるだけだ。そう、別に。俺がそうとは一回も言ったことないけど。俺もう、ペラだけの男なんだから。ネットリテラシーはやっぱ、全部信用しちゃダメ。おかしいよ。俺は他人やけん客観視して喋っとうだけで、俺が相談者の実際の場面やったら、そんなことできんし、言えんよ。言えん言えん。違うよ。嘘つきやけん、俺。嘘つきなんだから、別に。真面目じゃないよ。逆に俺が嘘ついたことに気づいてなかったと。まだまだやね。よ、詐欺師。ああ、そうだ。俺は詐欺師だ。そうだ、そうだ。謙虚でもないさ。嘘つくのやめてもらっていいですか？やめない。それはあなたの価値観ですよね。やめない。